ご無沙汰しております。京都駅31番線にゆっくりと入線してきたのは117系、特急ウエストエクスプレス銀河号です。昨年の9月にデビューして以来、 JR 西日本のさまざまなエリアで夜行特急、中行特急として走りまして、第1弾は島根県出雲市まで至る山陰ルート、第2弾は山陽本線、山口県下関まで、それぞれ京都大阪方面と各地方を結んでいます。そして先日待望の第3弾ということで設定されたのが紀南コース。これから僕が乗車します京都から新宮まで、紀伊半島をぐるっと囲い込むように素晴らしい太平洋の眺めを満喫できるコースになっています。かつて新大阪から和歌山県新宮までを結ぶ夜行列車っていうのは1999年までは設定されていたんですね。ただ臨時運行として走った2000年を最後に新宮夜行と言われるこの列車姿を消していたんですが、今回ついに約20年ぶりに復活、終点新宮まで楽しんでいきたいと思います。これはかっこいいわ。今回なんですがチケットこちらです。京都市内から終点の新宮まで、銀河には座席タイプがですね、普通の座席みたいになってるやつと、それからクシェットといって伸び伸び座席みたいに寝転べるやつ、それからグリーン個室と、それぞれ女性専用のシート等もあるんですが、今回は銀河紀南クシェット寄るということで、復活の新宮夜行クシェットに乗ることになります。これから終点新宮までたくさんの、ね、魅力あふれる土地土地を通っていくということで、それらを、ね、こう星になぞらえて、その星と星をつないでいく役割を果たすというのが今回のこのウエストエクスプレス銀河のコンセプトです。新宮の到着は翌9時37分ということで、どんだけノロノロ走るんやという感じですが、銀河に乗るこっちからしてみたらボーナスタイムでしかありません。大丈夫です、シングルで大丈夫です、はい、お願いします、お願いします、はい、お願いします。これが列車の中ですからね。いや、こちらがなんていうの、ラウンジスペースになります4号車。とりあえずね、これから一旦僕のね、自分の席に行こうと思います。えぐいな。今回は5号車です。こちらわ、すごいクシェット、なんか昔ながらのね、こう夜行列車、その形を彷彿とさせますけれども、僕の座席はね、3番の A なんですよ。あ、これすごいわ。今回はこのツアーということで人数がね、かなり絞られています。半分ぐらいになっているんですね。だから僕今回友人と参加してるんですけど、この4つのシートを、2人占めということでこの感じ分かりますかね。もうね、ほぼ個室なんですよね、これ四捨五入でね、個室なんですよ。僕身長170ちょいなんですけど、多分80ぐらいあっても問題ないと思います。かけるやつと枕カバーと、そしてコンセントもね、しっかりついてる。これがでかいんですよね。あとはこうやって電気もつけることができます。これが6号車のグリーン個室です。僕もね、1回乗ったことあるんで、よければ概要欄にね、銀河に乗った様子っていうのをね、他の動画もいっぱい上げてますんで、よければ見ていただければと思います。そしてここがそのデッキスペースですね。わ、すげえわ。お待たせいたしました、旅の準備はよろしいでしょうか。 100% です。もうめちゃめちゃ準備できてます。新宮に向けて出発いたします。21時15分、ゆっくりと京都駅31番線を出発。総距離 315.8km、 12時間22分の旅の始まりです。デビューしてから1年ほど経つわけですが、それでもこのようにたくさんの鉄道ファンの方、また駅員さんにも手を振ってお見送りをしていただきました。遠ざかっていく京都駅の景色、これからね、どう変化していくのかが楽しみです。デッキスペースではこのように窓を開けることができまして、風を感じることができます。これがね、本当に気持ちいいんですね。ちょっと画面が暗くて分かりづらいんですが、今列車は東海道本線ではなくて、その脇を走ります貨物線に入っています。ここから先新大阪までは非常にノロノロと走りまして、京都から新大阪を走るのに新快速の倍近くかかることになります。国内行きたいようかナイズ列車ウエストエクスプレス銀河へようこそ。皆様のご乗車を乗務一同お待ちしておりました。この先列車と共に向かう旅路をご案内いたします。次は新大阪です。新大阪22時10分天王寺22時33分峰野23時14分和歌
和歌山23時42分串本日が変わりまして6時4分紀伊勝浦9時5分終点の新宮には9時37分明日の朝9時37分に着きます。この区間、東海道本線は複々線、線路が4本並んでいます。でその右側を今貨物線として非常にね、多分ウサインボルトと戦ったら負けてしまうくらいのスピードで走っているんですが、ただこうやって東海道本線からそれて普段はなかなか見られない景色を、ね、見られているっていうのも面白いところです。奥の方からやってきたのが普通列車で、この後結局抜かれてしまうことにはなるんですが、結構バチバチのデッドヒートを繰り広げていくことになります。西大路を通過すると奥の方からこのようにやっぱ速いですね。この加速性能というのもさすがは普通列車というところでぐんと伸びてきます。このように一応こっち特別急行ですからね、特別急行を容赦せずに気持ちがいい抜きっぷり、これはサインルートに乗った時とかもそうだったんですが、銀河あるあるでですね、普通列車特急列車等に抜かれるということはよくあります。列車は次の駅桂川駅付近で交差しまして、先ほどとは反対方向、普通列車なんでね、ここでまた抜き返すということになります。その後もこの銀河号と普通列車の一進一退の攻防が続きまして、接戦、次の停車駅向こう町に至るわけですが、列車ここで止まります。普通列車と同じようにこの駅で減速、時間調整のために運転停車を行います。21時27分の出発までしばらく停車になります。すげえ、ありがとうございます。どうぞ。はい、もう出るんで、はい、運転スペースのあたりを参加いたします。ゆっくりでいいんで、はい、この辺に行くまでお願いします。はい、ちょっとお願いします。はい、お待たせいたしました。ベストエクスプレス銀河旅を再開します。発車いたします。ご注意ください。ありがとうございました。いや本当にね、これちょっと一生の思い出なんですが、とんでもない経験をさせていただくことができまして、まあ、カメラを回していたらですね、ちょうど僕一人だったんですが、一文アナウンスしますかということでお声掛けくださいまして、本当にありがとうございました。完全に車掌さんのご好意で運行の妨げになってはいけないので、銀河に乗ったからといってこういう体験ができるわけではないということをご理解いただければいいかなというふうに思います。いや何してんの。え、勝手に JR の車掌してるやん。やばい、ありがたい話です。ありがとうございました。旅を再開します。列車は高槻駅を通過です。いや、なかなかのスピード出してますよ。11キロということで、嘘つけという感じなんですが、ベストエクスプレス銀河の最高時速は110キロということになっています。列車は茨城駅に到着です。そしてここで外側線からさらに外れまして、対比線、一番外側の線路で停車します。あー、止まった。これは進行方向の右側には滋賀県やすから参りました。新快速鴨志行きが通過いたします。これ何がすごいってね、新快速がね、観光列車扱いなんですよね。もはや関西の名物です。おお、いや見事に通過していきましたね。時速130キロに近いスピードで、だいたい特急料金もいらない普通の種別が観光列車の中で案内されてるっていうのが異常事態なんですよ。お待たせしました。おすげえ。今友達がアナウンスをしましたね。あ、こんな感じで聞こえるんだ。列車は茨城を出発です。もうそろそろ新大阪に到着です。この区間でも東海道本線ではなくて、さらに外側、今列車が走っているのは梅田貨物線です。なんでずっとこれ外側ばっかり走っているんだというところなんですが、その理由はこの後わかります。京都駅を出発してから約1時間、22時14分に新大阪駅に到着です。ここから山陽方面、九州方面への玄関口。さあ列車は新大阪駅を出発しまして、次の停車駅はこれ大阪ではなくてひねのなんですね。そこの列車は大阪を通りません。
どういうことなのかご存知の方も多いと思うんですが、淀川を渡った先、ここで東海道本線とは完全に分かれていきます。右方向にカーブをしまして、このまま直進していけば JR 大阪駅に至ることができるんですが、この列車はそうはしないんですね。これこそが先から貨物線を通っていた理由で、この先列車は大阪環状線方面に行かないといけないので、そうすると東海道本線からは線路がねないんですね。大阪環状線に入れないということになりますので、このような梅田貨物線ショートカット路線を通って、すごい嫌がらせのように大阪駅を舐め回すように見ながら、この駅は通ることなく和歌山方面を目指すという運転方法をとります。黒潮号とかでねいつも行われている運転方法なんですが、まあでも急行銀河はね大阪から出発してましたから、その大阪を通らないっていうのもなかなか面白いですよね。ここで大阪環状線と横をぴったりとつけまして、その線路と合流します。この時点ではまだ大阪環状線には入っていません。左側2本の線路が大阪環状線です。今ちょうどね内回りの列車が走っていますけれども、これ見てみるとラッピングされてるんですね。ユニバーサルスタジオジャパンのなんか新しいエリアが拡大するということで、先日デビューしましたマリオのラッピング車両です。このスター状態のねマリオをぶち抜いていく、これはウエストエクスプレス銀河にしかできることではありません。まあ、マリオ列車をねぶち抜くこともそうですが、いやウエスト銀河が環状線走ってるよということで感動してしまいます。その先で環状線には点線が完了しまして、正真正銘内回りを走っていきます。環状線独特の高架線、それから所狭しと建物が並ぶその景色っていうのがね味があって本当にいいです。この先比較的ゆっくりとしたスピードで次の停車駅天王寺に向けて走っていきます。その後大正駅の付近で左側に見えるのが京セラドーム大阪です。どう考えてもねあの地球に停泊中の UFO にしか見えないんですが、なかなかかっこいい作り、そしてその先大阪の新しいシンボルです。高さ300メートルのアベノハルカス、また古くから愛されます高さ103メートルの通天閣も、最近ではその他の高い建物が多くなったのでね少し見えにくかったですが確認することができまして、ここで大阪環状線は終わり、これから阪和線に入っていくことになります天王寺駅に到着です。で皆さん今これ左側に大阪環状線が止まっていると思うんですが、ちょっとね面白い光景が見られるので、ぜひこの列車がね存在していたということをね覚えていただければと思います。 2,3 分しましてこの駅を出発。阪和線というのは文字通り大阪の坂と和歌山の和という字を取って阪和線なわけですが、ここでまた入ってきたよ、もうすぐ入ってくるんですね。大阪環状線が銀河がね到着して出発する間に2本入ってきまして、いやさすが、いや改めてすごい頻度で走っているんだなというのを銀河に乗りながら感じることができます。 JR 天王寺駅は乗り場が分かれているんですね。奥の方に見えている少しこう高いところにあるホーム、これが阪和線専用のホームになります。ここから多数阪和線の列車が出発していくんですが、これから大阪環状線から渡り線を通って阪和線の線路に合流していきます。ここで無事阪和線への点線が完了。なんかさっきからね路線をどんどん乗り換えてきてますけれども、このウエストエクスプレス銀河が新宮までで通る路線っていうのはあと一つだけ。阪和線の終点和歌山から先っていうのはずっと紀勢本線を通っていきます。黒潮とか関空奇襲時快速で見られる光景を銀河の中から見ています。いやーすごいな、最高ですわ、最高だな、抽選当ててくれてありがとうございます。いやーいえいえ、ご了承ください本当に、ね気持ち悪いな、気持ち悪いですね。友達も YouTube やってますんで、はい、リンク概要欄に貼っておくんで、良ければよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。その後も列車は阪和線を進みまして、途中ひねの駅で停車、今渡っているのは紀の川です。ここを渡るとすぐに和歌山駅、奥には和歌山市街が見えます。この開いた窓から見るこの曲線美、旅情って何ですかって聞かれたらね、この映像を5秒くらい見せるといいんじゃないでしょうか、知らんけど。列車は23時42分に阪和線の終わり、和歌山県和歌山に到着です。列車は和歌山県和歌山に到着です。夜の最後の停車駅なんですよね。ここで1時間停車して午前1時頃にまた出発して、次の停車駅は串本ということで翌日6時になるということなんでね、
これはちょっともう全力で最後楽しんでいきたいと思います。この感じがいかにもザ・夜行列車感があっていいですね。ということで、いやこれすごいわ。もうね、改札入ることはできません。本日の運行は終了してるんですが、銀河だけは違います。例外。今何をしてるかというとですね、ラーメンを食べに行ってるんですね信じられますか。これ列車に乗っているその一部なわけですが、夜食をいただけるとのことです。まあ、夜ご飯にマクドナルドを食べたんですけど、夜食のラーメンがいただけるということで、和歌山ラーメンっていうのが有名なんですよね。丸豊だったらちょっとすみません、疎くて分かんないんですけど、まあ、ちょっと歩いたところにあるんかな。わらわらと歩いてきますけども、皆さん銀河の乗客の方です。あれや、これ見えた、ラーメンって書いてるわ。ここですね。めっちゃうまそう、丸豊の中華そば。いや、めちゃめちゃ美味しかった。いや、あのね、夜食って聞いてたんで、ね、なんかハーフサイズかなと思ったら、もう全然そんなことなくて、がっつりいただきまして、あっという間に完食してしまいました。でこれが和歌山駅ですけど、どう考えてもね、この感じでね、これから列車が出発するって言っても誰も信じないでしょ。だって信号ですら寝てるのにね、信号ですら寝てるのにまだ走るということで、これからがね、やっぱり夜行列車の魅力といいますか、もう街が寝静まり、駅も寝静まってからが醍醐味ですから、銀河の旅を楽しんでいきたいと思います。こう電光掲示板がすごくて、本日の運転は終了しました。いや、サンライズでもさすがにサンライズどこどこ行きみたいなの書いてあるもんですが、銀河これ書いてないんですね。なんだこれは、エモエモのエモですね。和歌山駅に一つだけテールライトが灯っております。ベストエクスプレス銀河号、まだ30分以上にこの駅に停車するということで、ぐーっとこういう音を鳴らしておりますけれども、もう隣には223系寝てますからね。和歌山駅に鎮座しております。改めて側面を見てみると、ここが6号車のグリーン個室です。これね、窓がね、でっかいじゃないですか。これ1部屋ね、2つ使ってるんですよ。トントン、それから奥にトントン、4部屋あります。それからもう1つは1人用の個室が1つ。この1両に、まあ、5組しか乗車することはできないわけです。そしてこの5号車が僕たちが乗っているクシェット、これもめちゃめちゃかっこいいですよね。僕の通路がやっぱ好きですね。サンライズとかでもありますけれども、ブルートレインを彷彿とさせるカラーリングもそうですけれども、そういう内装になっております。それから4号車はラウンジです。こんな感じでここにね、なんかオセロとか囲碁とかができるような台になっていて、まあ、こういうご時世ではなければ、まあ多分ね、駒とか置いてあって自由に遊べるというところなんでしょうね。コンセントもあって語らいの場というところで設置されております。そしてこれが3号車です。3号車は座席タイプの車両、それからファミリーキャビンっていうのがあって、これがね、3、4人でもね、あのお子さん連れの方とか乗ることができます。ドアというよりはカーテンでパッと仕切るタイプの半個室になっています。それから座席タイプ、まあ、これがグレードでいうと一番下になるわけですが、シートピッチはかなり広いです。コンセントもついているということなんですが、まあ座って寝るっていうのはね、まあ、寝転ぶのとはちょっと違いますから、ある程度の覚悟がいるかもしれません。でこれが3号車と同じように、今度はそれが女性専用車両になっています。で1号車はグリーン車、ファーストシートということで、椅子が2つこうトントンと並んでいて、それをパタンと倒してベッドにすることができる、そういう車両です。横取り場から当たり前車発車いたします。乗ってください。最南端の串本や南紀勝浦温泉、そして高山山の一つ妻の早川の大社が鎮座する新宮を目指して運転します。やばいやばいやばい、怖い怖い、息
列車は紀勢本線を進んでいきます。次の放送はおはよう放送ということで、これが夜行列車の真骨頂です。暗すぎてカメラのピンと合わなかったですからね。最後はこのライトをよいしょということで、明日全力で楽しんでいきたいんで、ね、眠ろうと思います。ということでおやすみなさい。あれもうザキ君起きてるやん。どっか行った。おはようございます。5時47分です。おはよう。無視されました。木有田の近くです。有田といえば有田みかんが有名ですけれども、こんなタイミングで起きることある？7月31日土曜日、電車は先ほど田波駅を帝国で通過しています。あと15分ほどで串本に着きます。夜行列車起きて、もう目の前に海があるってね、これ以上に旅情を感じられる風景っていうのはないんじゃないですか。素晴らしい風景です。おお、これすげえな。いつも黒潮でね、まあ、見ることは見るんですけど、それを夜行列車から見ている感慨深いものです。列車は串本に到着です。本州最南端の駅ということで、串本駅に到着です。普通の夜行列車なら、まあ、もう朝になったと、まあ、少し走って終点というところなんですが、この串本でこれから何をするかというと、朝ごはんを、ね、食べに行くんですよね。でそれプラス観光もするということで、ここから乗り付けられているバスに乗り換えて移動していくことになります。串本駅に鎮座しております。117系、明るいな、これテールライトが。朝でもねくっきりと見ることができます。で銀河の方がね、昨日あのマイクでおっしゃってたのは、この見え方ですね、夜に見るのと朝に見るので、つまり太陽の当たり方、光の当たり方によって見え方が変わるっていうふうにおっしゃってたんですよね。まあ、これ確かになというところで、印象がちょっと違って見えませんかね。どうでしょうか。暗い時はこうもうちょっと深い黒に近い色に見えたんですけど、パッとこう明るいところで見ると青がかっているというかね、それこそブルートレイン、それを彷彿とさせます。この広告枠を贅沢に使用しております。銀河片方で確かに。これ伊勢中川の赤服を彷彿とさせますね。サブリミナル効果というか、もう露骨な感じ。いやすげえ、観光バスが鎮座しております。これからこれに乗ってですね、いやこんなことすごいな、本当にクルーズトレインですよ。列車降りて日本本州最南端の駅からある観光スポットに連れて行っていただけるようです。今出発いたしまして、もうしばらくで到着になりますが、皆様はまず橋食い岩のご観光でございます。それではもう到着となりますので、なんだこれ、こちら左側見ていただくと空海って書いてありますね。あちらが皆様ご朝食のレストランです。これ以上ないほどの逆光なんですが、これが橋食い岩というふうに言います。漢字はこうやって書くんですね、橋食い岩。まあ、これどういうものかというとですね、逸話が残っておりまして、ここが本州串本、そしてここに橋がかかっているのが分かります。アルファベットの A みたいになってるんですけど、これが1999年にかかった橋で、
この先にあるのがこれが島なんですね。大島という島です。昔ですね、あの高野山を開いたと言われるお坊さん空海という方がいるのをご存知かと思うんですが、その方がですねここに来た際に、まあ、ただでさえね橋がかかったのがもう二十数年前ということで、まあ、それまで橋がなかったわけですから船で行き来をしてたわけです。そうすると言われるわけですね、お前そんな偉いんならお前橋明日の朝までにね橋作ってみるやというわけです。で空海はですね頑張ってここからトントントンとこう石を橋の釘のように打っていったと。やばいこのままだと空海こいつ橋作って舞い上がるということで、あの鶏の真似をしてですねもう朝だよということで、まあ、空海さんは本当に朝が来たと勘違いしてですね、あ負けてしまったと、橋残念ながら作れなかったということで、まあ、敗北を認めた、まあ、そういう形になったわけなんですが、まあ、その過程ですね本当にこの大島に至る橋の杭のように石が連なっているというところで橋杭岩というふうに名付けられたのがルーツだそうです。まあそういう、まあ、地質学的に言うとこのマグマがですねマグマ層が隆起してそれが雨とか風に削られてこういう形になったという言ってしまえば、まあ、マジレスがそれなんですが、すいませんそうするとちょっとあのぶち壊しになってしまうんで、ね、やめておきます。ぶち壊しや。これは絶対にうまいかめっちゃうまいですね。これは二択です。橋杭岩を見てカツオのたたき丼を平らげまして串本に戻ってまいりました。いやー銀河もねここでまた結構な時間止まっておりまして、あとさらに30分ほど止まった後これから終点新宮に向けて出発していきます。もう僕が寝てる間にですねあのパンダで有名なアドベンチャーワールドがある白浜っていうのはもう過ぎてまして、ここから先は紀伊勝浦等を通って新宮まで、それでもあと1時間半ほど最後乗車体験を楽しんでいきたいと思います。いやこんなね二度寝ができるっていうのはもう最高ですよね。幸せなことです。時刻は8時です。僕が朝起きてから約2時間経ってますね。早い。串本駅を出発です。ここから先もオーシャンビューが続きます。そしてクシェットの、まあ、隣の方も、ね、視聴者の方だったんですが、ありがたいことにこちらよいしょこんな感じでバリアフリーになってるクシェットタイプもありまして、ここにいらした方もねありがたくも僕の動画を見ていただけてるようでして本当です恐縮なんですけど、こんな綺麗にしていただいてどうぞ撮ってくださいということで、あかなりこんな感じで広いですね。2人用で車椅子の方でも、乗れるようになってます。こうやって入り口が仕切られていて、まあ、車椅子をここら辺に多分置いておくということになると思うんですが、高さとかも結構違って、僕たちだったらここら辺とここら辺に2つあったんですが、ちょっとこう中腰ぐらいの高さに2つがこんな感じで配置されています。だいぶ広い。ただ普通にこう基本的な設備っていうのは一緒です。夫妻で乗られていらっしゃったんですが、カシオペアとかねトワイライトの最終便とかもね十字打ちで当てて乗られたというお話も聞きまして、いやすごいなと、ちょっと猛者の方とお話も弾みます。うわこれはすごい最後の最後に、うわ紀伊勝浦が次の最後の停車駅ですけど、ちょっと待ってくれこれ、まあ、ここ通るたびに言うことなんですけどね、これ四捨五入でね海水浴なんですよ。見てくださいほら、もう列車からね10歩進んだら海なんですね。これももはや海水浴しているようなものです。降り注ぐ太陽が反射して最高の銀河日和ですね今日は。これすごいわ。紀勢本線はこの紀伊半島海岸線に沿って這うように進んでいきます。うねうねと行くんですよね。かつての黒潮号オーシャンアローもね振り子式になっています。この銀河には振り子装置っていうのはついていないんですがね、いやこれはこれすごいな。あいつまでも眺めていたいそういう景色です。これはすごいな。いやこのクシェットから眺める大海原、旅情とはまさにこのことです。もうずっと見どころ進行方向右が気になりすぎてですね、ずっと海なんでね、左側はこんな感じです。単線区間ということで景色がね非常にこんな感じに近いです。ただいま列車は湯川に停車中です。もうちょっとで紀伊勝浦なんですが、まあ、これもすごい景色ですよね。あの案内がありまして湯川近くにも温泉があるんですけれども、
これね、今スタッフの方にねお話伺ったんですが、この部分あるじゃないですか、ちょっと前までは草がボーボーだったらしいんですよ。ただこの銀河のために景観伐採ということで、よりね海が綺麗に見えるようにということで、地元の大学生が伐採するということをねしたみたいですね。おかげでこのような素晴らしい景色を僕は目にすることができているわけです。これなんで湯川に泊まってるかということなんですが、これから南紀とそれから大阪京都を結ぶ特急黒潮号との離号があります。行き違いをするんですね。銀河に乗ってから初めて目にする特急黒潮号、勝浦です。お出口は右側3番乗り場に着きます。列車とホーム内な少々空いているところがございます。お降りのお客様は足元にお気をつけください。紀伊勝浦は9時10分の発車です。停車時間はわずかですのでお気をつけください。まもなく紀伊勝浦に到着をいたします。次は終点の新宮です。9時37分に着きます。先ほど出発した紀伊勝浦からは JR 東海のワイドビュー南紀という特急が出ているんですね。これに乗ると1本で名古屋まで行くことができます。この銀河終点の新宮が JR 西日本と東海の境界駅になってまして、だから大阪方面から1本で黒潮で新宮まで来て、もう1本で名古屋までぐるっとこう紀伊半島を一周することができるんですね。ひたすらにね景色がもうずっといいので、時間がある方には本当におすすめのルートです。いやこれねもうちょっと早く気がつけばよかったんですけど、こちら海エルマップっていうのがありました。紀伊国線海がねどこで見えるのかみたいな、そういう景色を紹介するマップなんですよね。これを今乗務員の方にいただいたんですが、これすごくないですか。もう時間がちゃんと書いてある。何時何時何時にどこで海が見えるみたいなのが、ね、書いてあってですね、ひたすらこれ地図見ても分かるんですが、海岸線をねこうやってずっと辿ってきたわけです。白浜とかはねもう僕寝てたわけですけど、今紀伊勝浦新宮間を走っています。さっきも言った通り、この銀河がこの避難ルートを通るにあたってですね、和歌山大学の紀伊国線活性化プロジェクト、この学生グループって言ったらいいのかな、の方がすごく協賛をしているということでね説明いただきまして、先ほど説明した景観のためにね木を伐採したり雑草を引っこ抜いたりだとか、さっきから僕が綺麗だなと思って見ている景色の一つ一つですね、たくさんの方の協力のもと見られているということをね改めて実感しまして、いや本当に感謝でいっぱいです。広大な太平洋が見えてまいりました。ビールの泡みたいになっとる。 4km 続く弓なりの海岸です。うわ綺麗な水ですね。透き通ってるわ。おお、すごいすごいすごい。なんかダイナミックな撮影方法。こちら海岸が続いております。ウミガメが、赤ウミガメがね産卵するのが怖い。どこや、カメどこや、赤ウミガメどこや、今見えないかな。
この区間をなかなかゆっくりとしたスピードで走っていきます。お楽しみくださいって言ってから、あえてスピードを落としているのかちょっとよくわからないんですが、ただ割と何キでここ通った時もね、これぐらいのスピードで通ってたんですよ。結構ゆっくりと通ってました。ここは銀河に限らず絶景スポットとして名高い場所です。皆様、東急ウエストエクスプレス銀河にご乗車いただきありがとうございました。まもなく終点の新宮に到着します。到着の際は左右に揺れますのでお気をつけください。出口は右側一番乗り場に着きます。東急ウエストエクスプレス銀河にご乗車いただきましてありがとうございました。皆様のまたのご利用をお待ちしております。ハイケンスのセレナーデが流れまして、時刻は9時36分37分になろうかというところです。昨日京都を21時15分に出発して12時間と22分終点の新宮に到着です。いやあっという間でしたね。いやこの辺はともお別れです。12時間ってだって飛行機とかだったらねめちゃめちゃ長く感じるけど、本当あっという間でしたからね。よいしょよいしょ。いやではバイバイ。新宮に到着です。終点新宮。いやあったかいな。あったかいというか暑いですね。もう少しね進めば三重県というところです。和歌山県新宮。いやここに銀河いるわ。すごいな。ブルートレインが止まっております。いや銀河が走るにあたってさまざまな方の協力があって景観のために気を切ったりですね、そういうことまでされているというのが普通に乗ってるだけではわからないことをね知ることができて本当に貴重な経験になったと思います。ウエストエクスプレス銀河号はおそらく車庫に向かうと思うんですが引き上げていきます。今回この避難ルートの往路ということで、まずは京都から新宮までの夜行列車に乗ったわけですが、袋も僕は乗ることになっております。新宮から大阪方面で、これは夜行ではなくて中行列車になるんですね。そちらの動画も後日アップすると思いますので合わせてご覧いただければと思います。でまた山陽ルート、山陰ルート等グリーン個室乗車機もね、別ルートの乗車機というのも上げておりますので、よければ概要欄から見ていただければいいかなというふうに思います。そして銀河は12時間半ぶりにテールライトは今度はヘッドライトに変えます。どうするかというとですね、ここでおそらくここの線路で分岐して左側、その先の車庫に引き上げて明日、まさに僕が乗る便までここでお休みすると。もう夜行列車もこれ大変ですからね、疲れてるはずですからお休みモードということです。いやこう見るとなんか117系っぽいな。なんか外側とかそれから運転台の周りっていうのもその面影を強く残しているというのがよくわかります。あこれはお茶碗3杯いける音ですね。これいきなり洗車かこれ。水が出てる。おーおー、待った待った待った。僕まだ風呂入ってないんですけどね。僕よりも先に銀河シャワータイムです。体をきれいに洗って、ただでさえピカピカな車体をさらにピカピカに磨き上げるようです。あーこうやって洗車してる。すごい。こんなすぐ入浴するんですね。暑いですから銀河も非常に涼しげです。ゆっくりと車体を進めまして6両編成、これで全て洗車が完了しました。今回はウエストエクスプレス銀河避難ルート京都から新宮コースの乗車機ということで夜行列車に乗り通すという動画でした。この動画はここまで。ご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。よろしくお願いいたします。